2015年8月11日、中国のインターネット上に、このほど、日本の小学生に、道の渡り方を学ぼうという記事が掲載された。お隣の国、日本では、交通安全教育に、非常に力を入れていて、子供の時から交通ルールを遵守するよう教えている。また、横断歩道がある場所で道路を渡った時には、停車している車に向かって頭を下げて感謝を示す光景も見られる。さらに、子供たちは、道を渡る時には、右、左、右と確認し、渡る時には手を挙げる。ドライバーに横断中であることを知らせるためだ。日本の小学校では、地域の人や児童の父兄が、登校時間に交通量の多い交差点などで旗を持ち、児童が安全に道を渡れるような取り組みも行われている。日本の子供たちは、こうして小さい時から安全への意識を育んでいくのだ。